にちは。新米第7世代のシークエンサイトモです。よろしくお願いします。ということで今日は僕の事務所の大先輩に来ていただきました、デニスさんです。よろしくお願いいたします。素人時代からテレビで見てました。いやまあでも俺らはもう今死んで YouTube 始めて、はい、第9世代なんで遅れてきた。その全然下やから。いやけど第1世代は卑弥呼なんで、ね、全然まだまだ余裕ありますから。そうだ、俺らも心霊をな、うん、スポット行くようになって。そうなんです。はい、デニスさんお二人ともですね、はい、YouTube を始められたんですけれども、こちらのタイトルがデニスの怖い YouTube というタイトルの YouTube チャンネルでございまして、これどういった内容なんですか？一応ですね、コンセプトで言うと、はい、俺たちちょっと仕事量落ち着いてきちゃったんで、はい、芸能者の方が言う、売れてる芸能人には必ず霊がついているっていう言葉があるんで、はい、霊をつけて売れるために廃墟とか心霊スポットに突入するっていうチャンネルです。なるほど。だからまず、ファンより霊を先に連れてくるっていうことですね。今何箇所ぐらい回ったんですか？今ね、全部で、旅館、トンネル、電話、廃神社。廃神社。だから4箇所ですかね。4箇所。廃神社なんか超危ないんじゃないですか。危ないの。いや、神社ってそもそも、うん、何かを建て祭るために建てただけじゃなくて、うん、悪いことがめっちゃあったから沈めるために建てた神社とかもあるんですよ。はぁー。そのパターンだった場合、その神社が廃れたってことは、うん、神社じゃ勝てなかったってことだと思うんで。はぁー、なるほど。結構危ないとこ行かれてますね。いや、だから俺らのチャンネルの問題点は、霊能者がおらんのよ。だから分からんまま全員知らんのよ。スケジュールはしっかりしてるよ。何時ぐらいに帰ってくるだいたいそのスケジューリングは完璧やけれども、実際に心霊スポットいくつか行って、はい、怪奇現象って起きてるんですか？そう、自分たちの YouTube 上げてるんやけど、はい、俺らも心霊スポット全然行ったことなくて、はい、まずラップ音って当たり前にするんやなっていう感覚にはなってる。そんなに頻繁に、うん、頻繁にもう当たり前にするラップ音は、でプラス廃旅館っていうとこ行った時に、はい、ゆきおちゃんと俺がうーんうーんっていう女性の声を、はい、全く同じタイミングで聞いてたりとか、そう、だから実際やっぱりこういうことってあるんやな。俺は廃神社は今まで何も感じなくてすぐビビりやからすぐ逃げてたけど、廃、うん、神社がなんか俺一番怖かったのよ。俺の見解ではその神様が違うだろうって向こうが思ってきたのかなっていう。そもそも俺の担当じゃない。俺の担当じゃない。お前の神様は違う。こっち系だろって思ったのかなとか、そういう怒らしたのかこっちとか、担当じゃないぞお前はみたいな。ちょっとふざけてるけれども、ちょっとほんまに嫌やったのそこやってるの。これから上がるんですね。そう、これから上がる、はい、ちょっと皆さんぜひチャンネル登録して楽しみにしていてください。ありがとうございます。もしよかったらよろしくお願いします。ということで今日は何をするかというと、うん、実際にお二人が行かれた心霊スポットの映像を見て、それが本当に心霊映像かどうか僕なりに検証してみようというのをやってみたいと思います。よろしくお願いします。ちなみに僕が今回見させていただくのはどんな動画なんですか？これがですね、とある県にある公衆電話なんですけども、ある番号にその公衆電話がかけると、あの世に繋がると言われてる噂があるところなんですよ。そこに実際僕たちが行って公衆電話の中入ってかけてみたりだとか、検証してるっていう動画ですね。うん、で、しかも公衆電話って言うからさ、今までその廃旅館とか行ってるから、うん、いやいや、公衆電話かい、うん、と思ったら外やしさ、思ったけど、むちゃくちゃ怖かったのよ。外をやったらね、そのままなんか旅館とかより、うん、外に比べたら全然今日怖ないやんぐらいで舐めてしまってたっていう感じで、はい、そのハードルを超えてきたかなっていう。うわ、じゃあそんな中で公衆電話で一体何が起きたのかちょっと拝見させていただきたいと思います。はい、よろしくお願いします。あの公衆電話からある電話番号に電話をかけるとあの世とつながる。あの世？ちょっと待って。赤ちゃん、そんなわけないもん。じゃあ、公衆電話入ろうか。今の流れですか？一人で来ると怖さが全然違うな、俺。入ります。
リンリリンリンリンリリンリンハイエースがリンドへリンドダンスリンドダンス低くなる。ちょっと呪われてるかもしれん。どうも、デニスです。お願いします。今日も満月と。本当にいい月ですね。いい月だな。服装はあまりにも違いすぎるけど。寒くないの？前回はね、けれども、はい、ゆきおちゃんがちょっとまた。そう、様子を。僕のお父さんはあのブラジル人でして、今でも昔の写真とか見たら僕2歳でスプライトとか。うわー、どうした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 。普通の池やもんな。池やったらよかったな。ほんまやな。釣り禁止ってことですね。あ、ほんまや、釣り禁止か。残念。いや、絶対おるんですよここは、うん、ブラックバスが。パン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 、うん、俺好きなのよ。いや、知ってますけど釣りの YouTube みたいになってます。うん、公衆電話。公衆電話。あの公衆電話にまつわる噂2つあります。はい、1つ目、公衆電話に女の人の霊が出る。ある電話番号に電話をかけると、あの世とつながる。あの世、番号とかは分かってるってことですか。放送上は言いませんが、090、はい、うん、ないよな、別に何もないですよね。うん、なんなん自販み、え、パキって言ったっけ、うん、なんか言うたな音。ちょっとね、林みたいになってる。今の多分聞こえてますよね。あ、なんかおるぞこれ。裏めっちゃパキパキ言うてる。ガッツボーイ、なんなんあいつ。あいつマジでなんなん、俺が来たねみたいになるやん。いや、今見たら何も後ろにはおらんな。芸能者がおらんから、そうですね、見に行くしか、自分で検証するしかない。そうそうそう。今日行こうけど、スプライトだけ売り切れてます。見たことないなと思って、スプライトだけ売り切れてるって。どうしたどうしたどうした。え、何、ちょっと公衆電話の方見て。何あれ、え、ちゃうよな。え、ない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 。あ、なんか人いるように見えない。確かに。え、カメラにも映るよ、なんか映ってますね、これ。え、なにこれ。え、木が座って見えるってこと、これ。でか、うん、でかい、でかい、すげえでかい。女性じゃないっしょ。いや、でも女の人っぽい。女やったんすかね。でかかったっすよね。いや、いないよね、そりゃ。いや、いないっすよ。そう、いないっす。それ、いるわけないっすよ。え、ちょっと待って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 。赤ちゃんみたいな、これ、ね、なんだこれ。赤ちゃん、そんなわけないもん。え、近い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 。一番最初めっちゃ遠かったんですけど、今めちゃくちゃ近いですね。もうやめようや。じゃあ公衆電話入ろうか。今の流れですか。なんかありそうじゃない。俺無理です。こういうのなんて、俺昔さ、うん、さっきまでもっと何どうしたどうした何なんか何よ、こサイドが変なことを聞すぎて。そうそう、公衆電話背に向けられたくないし俺。周りになんかごめんなさい、はい、あれ、俺これもちろん見たことあるんやけど、女性のスタッフさんおるんやけど、なんか機械音みたいなのが聞こえた感じがするな今。こういうのなんて、俺昔さ、さっきまで。おー、なんか機械音みたいなのあるよな。ふーんと音しましたね。こういうのなんて、俺昔さ、うん、さっきまでもっと。一発目行く人はじゃあ相方に電話かける。もう一人は例の番号。どっちにしろか。ちょっとまたやん。え、ダブル公衆電話。
何ですかダブル公衆電話って。最初からじゃんけん、はい、つつもうなんてなもうまたわんくそ。いや寒気がする。入ります。もしもし。もしもし。今中入ってかけてます。どんな感じ？やっぱ中入った瞬間閉塞感半端ないし、俺から見て右の方にチラチラもうなんかが横切ってる感じがすんのよ。あ、やばい、もうお金なくなる。なんかノブ君、うん、ギャグでも。一応俺らは取り憑かれてるために言ってるから、はい、例の方を楽しませるためにネタとか、うん、ギャグをやろうっていう事件があるっていうこと、はい、決してふざけてません。ふざけてるわけだ。はい、真面目にやってもらう、真面目に応援してもらうために、はい、はい、ってことで続きです。ちょっとやっとこうか。のぶくんって即興ギャグできるやん。即興ギャグ、じゃあ分かった、お題ちょうだい。公衆電話とハイエース。分かった、いくよ。早いな。リンリンリリンリンリンリリンリンハイエースが林道へ、リンリンリリンリンリンリリンリンハイエースが林道へ、リンドダンスリンドダンス低くなる。ちょっと呪われてるかもしれん。あの怖くてさ、頭が、はい、とも怖くて頭が回ってないのがあるっていう。心霊チャンネルやってるんだ。そうやな。そうそう。これは怪奇現象です。ごめんね、はい、どうも先生。すいません。俺らちょっと見下げてるわけでもない。ちゃんと霊がいるかを見てほしい。霊能者の方、そうなんか見てるわけじゃないけど。変な感じ？うん、もちろんやっぱ公衆電話狭いから。もう一発ギャグやっとこうか。もう一発去ったら。100円入れて。ノブくん100円入れた？うんうん。あ、切れる切れる。何ギャグ、お題は？ お題、だから、さったら、タバコと。わ、後ろになんか映ってる気がするの、やっぱ。うん、タバコと何？タバコと後ろ。タバコと後ろ？スーパスー、スーパスー、スーパスー、スーパスー。おお、何？今どんどんなったよ、中が。嘘つけよ。ほんまほんま、俺当たってないもん今外。タバコと後ろ。嘘がっつあるやんけ。タバコと後ろよ。じゃタバコと後ろだけ、まだ残ってるうちにタバコと後ろだけやるわ。ほんなタバコタバコ吸うときゃ後ろ。ごめん全然出てけへん。中入ったらもう全然違う。どんどんするって言ってたけど、俺がギャグしようと思って後ろ回ってる時ぐらいに普通に言うたらこうってやられてる感じです。俺だからヤバと思って、スーパスースーパスースーパスー、おおスーパスー、おお。うわー、ということですね。はい、公衆電話入りたいと思います。ごめんなさい、分かりやり方、まあ、この映像の中で起きた怪奇現象で、はい、まあ、気になったのは個人的には2つです。ほうほう、はい。で、その一つ目はやっぱりあの女性スタッフさんが聞いた、うん、あの松下さんがさっき気づかれた機械音、うん、そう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 、あれ変ですね。
あれ変よな。あれは変ですね。あの正直あのオゲハみたいな声っていうのは、うん、多分動物だと思います、うんうんうん、確かに野生動物だと思いますし、うん、まあ田舎にちょっと住んでみたりすると結構聞こえる音だったりはするんですけど、うんうん、逆にあの環境であんなパーみたいな機械音が急に聞こえる音ってほとんどない気がするんで、そうやな、はい、もし、機材とかの音じゃなかったんだとしたら、うんうん、あの音はちょっと公衆電話から聞こえてきたものなのかもしれない。なるほど、ちょっと機械音っぽいからっていうことか。はい。で、二つ目がやっぱりどんどん、はい、あのどんどんのすごく気になったところが一箇所あって、うん、音の取れ方です。どんどんって多分外側から叩かれた場合もうちょっとボワボワすると思うんですよ、電話ボックスの、うん、大きさだと、うん、なんかボンボンみたいな感じなんですけど、うん、あんなハンディのカメラでどんどんと音がはっきり取れてるってことは、うん、あれ多分内側から叩いてる音ですよね。そうか、音の聞こえ方的にはそうか、はい、はっきり音が聞こえたんで多分ドアの内側から松下さん以外の人がどんどんって叩いたっていうことなんで、うん、もしかすると、うん、あんな狭い空間にもう一人誰かいたのかもしれないですね。これもうめちゃくちゃ密着してるってことやん。はい、密です。いやいやそれともそういうことじゃないのよ、ソーシャルディスタンスがとかじゃなくてなんであの場所には少なからず幽霊はいると思います、うん、ただこれであの番号に本当にあの世に繋がるかどうか、うん、そこのところは僕には分かりません。ぜひこの続きが見たいという方は、うん、デニスの怖い YouTube 登録していただけると多分続きが見られますので、もちろんです。そうです。はい。皆さん、ぜひぜひこの続き見に行ってみてください。とりあえず、僕が保証します。あの場所には幽霊がいます。わー、嬉しい。嬉しい。あと、僕らの番組の方でも、はやともが他の回を今みたいな感じで検証してくれてる回があって、はい、すごいズバズバ的確なこと言いまくってくれてるんで、うん、それだけでも見に来てくださいね。はい、記念すべき第1回目の心霊スポットで起きた怪奇現象、これはこういうことですよっていうのを僕なりに解説させていただいております。松下さん、とんでもないことになってます。はい、そうですね。はい、その様子だけでも見に来てください。ということで、ちょっともうちょっとお付き合いいただいてもよろしいですか？もちろんです。すいません、よろしくお願いします。失礼します。賞レースに、そこの会場に行ったのよ。カジーってやつの家に溜まってて、おじちゃんって言って、県外に住んでるおばあちゃんが、もうこっちの壁にスッと消えた、そっちの部屋に俺みんな連れて戻ったら何もない。怖い話。